J リーグデビューしたのって結構さっき早くしなかった？リーグ戦はリンゴだったね、ジュビロだよね。なんか俺それすっげえ覚えてるんだよな、ジュビロの試合で。千島徹さんでーす。お願いします。元気ですか？元気です。今は川越？川越です。川越で何してるんだっけ？地元でサッカー授業やってますね。チーム持ってるんだよね。トップチームとメインはサッカースクールですかね。なんていうチームだっけ？川越フューチャーっていう名前です。今県リーグ？県3部リーグですね。それはもうどこまで目指してんの？ J リーグまで目指してんの？将来 J リーグっていうことで目標を持たせてやってもらってます。将来的に J リーグをって言って目標を持ってるチームってすごい増えてきてますし、川越でもね、この後ね、そういうチームが出てくるかもしれませんけど、僕らはそういう目標を持って今やらせてもらってます。それトールがもう立ち上げたチームなの？クラブは僕代表をやらせてもらってまして、 NPO 法人フューチャーっていう正式名称なんですけど、 NPO を立ち上げた方は他にいらっしゃるんですけど、まあ、譲り受けたというか代わりに代表としてやってるのは、ね。はい、トールはじゃあ引退したのはずいぶん前になるんだもんね。ちょうど約10年前ぐらいですね。ジュニアユースではなかったんだっけ？僕はジュニアユースからです。でトップに上がったのが2000何年？ちょうど2000年です。あ、じゃあ J2 の時？ J2 の時です。なるほどなるほど。2000年か。で何年まで入れ着いたの？2000年から2006年の途中までいました。 J リーグデビューしたのって結構さっき早くしなかったの？J リーグデビュー。リーグ戦は2年後ですかね、ジュビロに渡す。だよね。なんか俺それすっげえ覚えてんだよな、ジュビロの試合で千島徹がデビューみたいな。この映像がなんかすごい、何回か見てるのかもしれないんだけど、すごい覚えてんだよね。ジュビロ戦のなんかドリブルでバーっていくシーンをなんかすごく覚えてる。髪型おかしかったっけ？おかしい、おかしいというか、奇抜な髪型は当時してたかもしれない。そうだよね。おとなしい印象あるんだけど、髪型とかはなんかそういうのはさ、ちょっとこう、あれみたいな印象があったかな。当時そうでしたね。ユース時代は監督誰だったの？吉田監督。吉田靖さんね。坂庭さんと、あとコーチに太さんがいましたね。池田太さんね。歴史を感じるね。そうですね。そうかそうか。そういう時代か。ちょうどあれだよね。J2 からこう J1 戻って、ちょっとずつこう上がってって、いつかドーンとなる時にいるわけだ。うん、そうですね、その時期でした。そうか。でも小学校の時に J リーグ始まって、ね、そうやって自分がプロになって、対戦した相手もたくさんいるわけじゃん。そうやって印象に残ってる選手がいる？そのデビュー戦のジュビロ磐田戦なんかは黄金時代だったじゃないですか。七海さんだったり福西さんだったり、フォワードに高原さんがいたり、すごいメンバーだったんで、一番やっぱり印象に残ってますかね。あ、やっぱデビュー戦ってすごい覚えてるよね。結構鮮明に覚えてますね。それ結果はどうだったの？結果は勝ちました。2対1だったと思いますね。そうかそうか。で、愛媛かなんか行ったんだよね、レッツから。そうですね、レッツに約7年所属させてもらった後、レッツの愛媛市に移籍しました。どうなの、愛媛のサッカー事情は、トールが行った頃は。その前に自分がね、所属してたのが、J リーグの中でもトップクラスのね、浦和レッズっていうチームで、やっぱり環境とか全然違いましたね。練習場とかまだなかったっけ？あったはあったんですけど、行って初めての練習が土のグラウンドだったんですよ。おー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 。そこで少しこうびっくりしましたね。だから今小さい子たちとかさ、指導してて人工芝とかでやるじゃない。うまくも当然なるけど、いざ土でやった時に技術的な部分ではどうなのかなっていうの思うことあるんだけどさ。まあそうですね、人工芝だけでやってると土で試合するときとかは戸惑うことは多いですよね。逆だったらね、いいけどね。はい、今いくつなの？ 30 代でしょ、まだ。そうです、39です。39か、なるほどね。今プレーはしてないでしょ？やってます。あ、やってんの？現役？去年までは監督もやってたんですけど、今年は広瀬さんに来てもらったんで、広瀬さんに監督やってもらって、自分は退いて普通にプレイヤーとして参加してもらってます。そうなんだ。じゃあクラブのチームのオーナーでもあり選手？そうですね、代表やりながら選手をやらせてもらってます。ああ、そう。監督兼任よりはやっぱりそっちの方がやりやすい？プレイする分には伸び伸びやっぱりできますね。そうだよね。やってない方が。交代俺っていうのはちょっとやっぱ、選手たちにもなんか悪い気がするもんね。そうなんです。なんかやりづらいですよね。どうですか、広瀬監督は。やっぱり広瀬さんの指導で、まあ僕自身も同じ指導者として、まあすごいなって思うのは、考えてることだったり伝えたいことをこう言語化するのが
うまいな。今年はもうすぐ再開するのかな？ 4 月から県リーグっていうのは。県リーグ、今年は公式戦中止になってしまいまして。あ、埼玉中止なんだ。で、一応9月から、まあ、その代わりとなる交流戦っていうのをやる予定みたいですね。じゃあ、今シーズンの2部昇格はないわけだ。はい、そうです。なんか1年もったいないね。すごい、そうですね、そう。じゃあ、まあ、来年に向けて、コツコツやっていくしかないもんね、1年ですね。まあ、でも、ちょっとずつ上がっていけば、地元の企業とかね、スポンサーっていうのもついてくるだろうから。はい、上目指して頑張っていきたいなと。じゃないですか。さあ、じゃあ、島徹さんが選ぶベスト11を聞いてもいいですか？全然何でもいいよ。なんかこう、現実味がある。まあ、徹が一緒にやった仲間でもいいし。キーパーだと、滝田さんかもしれないですね。久石さんじゃなくて滝田さん。いや、もちろん久石さんもね、すごいキーパーだっていうふうに、認識はあるんですけど、僕がレッツに入団して、練習の時に滝田さん、キーパー入ってて、こんなに動かないキーパーっているんだなっていうのを初めてここで経験したときに、キーパーの方からこう駆け引きをしてきて、シュートを打つ瞬間まで全く動かないんですよ。なるほどなるほど。入って当たり前のシュート練習が全然シュートが入らなくて、そういう風な記憶があるので。あ、じゃあプロになって最初の時のキーパーが柿田さんと久田さんたちだったでしょ？はい、そうですね。ああ、なるほどね。もう、やっぱさ、プロになって一番衝撃受けるのってキーパーじゃない？特にフォワードの人間だと。はい、シュート入らないよね。シュート入らないですね。そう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 。なるほど。それがじゃあ、滝田さんだったわけだ。そうですね。ああ、じゃあ一個言っとくけど、この動画、土田久志さんは全部見てるからね。会うたびに、お前見てるぞって言うからね。次会いづらいですね。大丈夫、大丈夫。じゃあ、滝田さんね。キーパー滝田さん。ディフェンスはどうしましょうか？ディフェンスは、右サイドバック、山さんですかね、やっぱり。山田信久。で、左が、平さんですかね。平川。二人とも身体能力高くて、足速くて、相手からしたら抜きづらいと思いますね。でも実際ほら、紅白戦とかでも対面するじゃない？抜けなかった？ほとんど抜けないですね。もうそういうイメージになっちゃってるしね、この人たち足速いし、みたいなね。そうなんだよな。それ思っちゃうともうフォワード負けだからね。そうですね。だからいいサイドバックですね。はい、真ん中はどうしましょうか？真ん中は、坪井さん。坪井くんに、中澤さんですかね。中盤は？中盤は真ん中のボランチに、長谷部と遠藤さんですかね。遠藤康人。長谷部と遠藤ね、はい。で、ボランチで。サイドハーフは、香川真司。香川真司。左が、乾選手ですね。今風な感じだね。で、ツートップ。ツートップが、まあ、憧れも含めて福田正宏。で、やっぱり一緒にやって飛び抜けたのがやっぱエメルソンですかね。そうだね、うん。突き抜けてるよね。まあ、なかなかいい感じじゃないですか。何がいいか分かるか分かんないけど。ミロチさんに今度出てって言って。ほら、言っときます。あと今年はちょっと分かんないけどね。また今年あると思うんで。ヒロさんに15分やれる体作ってきてくれてる。いや、ちょっと長いんじゃないですか。5分でやめるから、もうちょっと。結構もうあれですか、時間はなさそうですか、ミズさん。いつ？今？いや、僕、ミズさんがさっき自分のチームの話を振ってくれた。ああ、いいよ、全然いいよ。全然なんかうまく聞けなくて。うん。あ、自分のチームの話？いいですか？いいよ、いいよ、いいよ。ありがとうございます。すいません。カットするけど。そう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 。別にこの最初の流れから撮るわけじゃなく、途中編集でやって、また撮り直したっていう手入れこれ流すから。はい、意味ないじゃないですか。どうぞ。どうぞ。水石さんが今どこでやってんのって聞いてくれた手で。どうやってんの？今地元川越でやってます。はいはい。川越フューチャーでしょ？そうです。川越フューチャーっていう名前で活動してます。いいよ、もう自分で話してて。僕、今、本当にその地元川越でサッカー授業やらせてもらってるんですけど、うんうん、正直、自分が現役やってる時って、現役退いた後、サッカーに携わるなんて、こう、1ミリも思っていなくて、自分がこう、多趣味だったっていうのもあるんですけど。なんか、絵描くのうまいよね。あ、絵描くの好きですね。趣味で描いてきたんですけど、だから芸術とか美術、まあ、音楽、洋服、まあ、デザインとかそういう風なことが好きなんで、現役引退したら、そういったジャンルの
こともやってみたいなっていう思いが強かったので。でもそれやったよね。そうですね、あのアパレルの仕事とサッカーの仕事を掛け持ちしながらやってたんですけど、1年間で自分がサッカーが大好きだってことを引退してから気づいて、で結局サッカーの世界に戻ってきたっていう感じなんですけど、それからはもちろんあのアパレルでもデザインの方でも今後やりたいっていう気持ちは変わってなくて、今のサッカー事業をやりながらその後やるつもりでいます。来年ジュニアユースも立ち上げる予定なんです。僕の場合はそのスクールに重きを置いてるんですね。でスクール事業をまず極めていきたいなっていう思いで今やってます。何人ぐらいに今いるって？今は全部で50人ぐらい。でもスクールだけでチームは持ってないの？小学生はチームはやってないんですよね。垣根越えて川越のサッカーのレベルを上げていきたいっていうふうな思いでやってるので、スクールだけで考えてます。あと最後あれだけお願いします。何？トップチームのヒドさんのところだけもう一回いいですか？じゃあヒドさんってやってんだよねっていう振りでいいですか？もう一回やり直してくださいっていうのはきっと使われると思うよ。どんどんハマっていきますね。いや、そんなことないけどさ。え、でもヒロシさんを呼んだ理由もあるでしょ？だって。はい、あります。それはなんでなの？まあ、水さんとも、ね、お会いする機会のある、毎年 OB 戦やってるじゃないですか、うんうん。ああいうところでお会いしたり、あとたまに電話で話すことがヒロさんとはあって、中で、まあ、ヒロさんも、浦レッズの下部組織で監督されてたりとか、うん、大学の監督されたりとかする中で、うん、僕らが本気でトップチームで J リーグを目指そうっていう風な目標を持ってやってるっていうお話もさせてもらった時に、まあ、いつか何かこう携われたらいいなっていう風な話はしてくださって、今年たまたまタイミングがあったので、まあ一回僕らのトップチームの選手もね、すごく若い選手が多いので、うん、ああいった経験を持ってる方に指導してもらえたら彼らにとってすごい価値的な時間になりますし、まあ、僕らの上を目指すチームとしても、まあ、本気度が見えたりだとか、あのいい時間作れるんじゃないかなっていうことで広瀬さんにお願いしました。あと広瀬さん、あの茨城の方のさ、クラブチームやってたでしょ？それでなんか急に通るとこ行ったから、なんだろうなと思ったんだよ。気抜いたわけじゃないけど、広瀬さんは向こうはじゃあもう終わりだった、ちょうどタイミング的に。あの、そうみたいです。あ、そうなんだ。まあやっぱそういうチーム全国にいっぱいあるんだよね。まあ本当いっぱいね、ありますよね。ね、そうかそうか。いや、まあそういうレッズ OB のね、そういうつながりっていうのも生きたね。とりあえずじゃあ監督に頑張るようについて、ね、そして選手頑張って。はい、頑張ります。ありがとうございます。大丈夫？これで。大丈夫です。でも、まあまあ、うん、はい。水野がさっきあの後半戦くれたんで、そこを使ってもらえれば、まあちょっとはマシになるかなと思う。なるほどね。なんか宣伝とかある？スクールの宣伝とかしていいんですか？あ、いいよいいよいいよ、全然いい。なんかないの？あります。どんなのがあるんですか？こんな感じになってます、僕らのジャージ。おお、ラテンフットボール。そうですね、本気の遊びっていうのをテーマに。おお、これは 1年生から幼稚園生？下は幼稚園生から小学校6年生までやってて、僕がラテンフットボールというか楽しいサッカーが好きなので、多分あのサッカーやってる子ってそもそも好きで楽しいからやってると思うんですよ。僕自身小学校の頃にストリートサッカーで育ってるので、多分水井さんもそうだと思うんですけど、僕の時代も今みたいにサッカースクールとか、いや、ないよね。ないじゃないですか、全く。ないない、うん、サッカークラブもそんなに大きかったわけじゃないんで、平日って宿題やった後学校から帰ってきたら、もう僕はほとんど毎日2、3時間ぐらい家の前の道路で地元のお兄ちゃんたちといつもサッカーやってたんですよ。そういうところのストリートサッカーで育ったので、やっぱりそういうのも伝えたいですし、サッカーは楽しいよっていうところの延長、それが本気になっていくっていうところでやってるので。なるほどね、いいじゃないですか。ありがとうございます。ホームページとかもあるんでしょ？あります。うん、で多分調べればわかるもんね。はい、ありがとうございます。とんでもない、ありがとうね。失礼します。はーい。さあ、今日のゲストは、はい、もうね、入札終わってる。なんで入札